次は大阪です。
北陸方面の特急サンダーバード鶴ヶ駅は11番乗り場からしたします。関空特急はるか関西空港行きと和歌山白浜方面特急黒潮はホーム後ろより西口連絡通路から時間方面としています。阪急線、阪神線、地下鉄線を乗り換えです。なので大阪までの使うとき、新大阪、東戸川、吹田の順に終点京都まで各駅に乗り換えます。さらにお忘れ物を下の買い物にご注意ください。大阪、降りの際はドアから手を離してお待ちください。どうも JR 西日本をご利用くださいましてありがとうございました。